開始。エッチ下付き11イコールエッチ下付き22イコールアルファコンマエッチ下付き12イコールベータコンマ S 下付き12イコール 0.25 とする。概要二元二次方程式1行目アルファマイナスベータマイナス 0.25 2行目ベータマイナス 0.25 アルファマイナス2イコール0。どうした？消しゴム落としちゃったんです。あと拾ってやる。
ましたか？あれ